このスマ。青い空、白い雲、たまらないわね。最高の休暇だわ。ねえメリッサさん、海に来たのに寝てるだけでいいの？いいのよ、海にはのんびりしに来たんだから。ちょっとくらい海に入ったりしないわ。体がベトつくじゃない。仲良く泳ぎましょうよ。あ、それとも実は泳ぎが苦手だったり？まさか、そんなわけないでしょ。私はナウテのトレジャーハンターよ。お宝のためならたとえ水の中だろうと火の中だろうと躊躇なく進むわ。お宝のためならね。メリッサさんと仲良くなりたいなと思って海に誘ったんだけど、なかなか難しいわね。そこのお二人さん、なんだか退屈してるみたいだね。よかったら俺らと海の家で焼きそば食べないか？え、ナンパ？君たち可愛いから俺らがおごるよ。シュワシュワで乾杯しようぜ。悩んでる時間がもったいないって。夏だし盛り上がっていこう。虫が飛び回っててうざいわね。ハエかしら？冗談きついね。気の強い女は嫌いじゃないよ。理解力はハエ以下かもしれないわね。これ以上目の前を飛び回り続けるならひねりつぶすと言ってるの。あなた程度が声をかけていいような安い女じゃないから。失せなさい、このゴミ虫ども。はい、失礼しました。すごい勢いで逃げてったわね。メリッサさんってばすごい。ダストにも一度お灸を据えてもらいたいくらいだわ。あの程度の男追い払うなんて簡単だわ。クールでかっこいい。私も少しはメリッサさんを見習おうかな。最近ダストたちは甘やかしすぎてる気がするし。メリッサさん、私にもクールになる秘訣を。あら、子犬？一体どこから？はぁー、粒濡れでクシュクシュになってるお耳もキャワワー。どこから来たのかも。一緒に遊ぶわ。メリッサさん、私が誘った時は全然動かなかったのに。いいこと。どんな美女もモフモフした動物には逆らえないの。ということで、ワンちゃん一緒に遊ぶわ。わあ、あそこまで変わるなんて。本当にモフモフした動物好きなんだな。で、考えに浸ってる場合じゃないわ。せっかくの機会だもの、楽しまなくちゃ。待って、メリッサさん、あたしも遊ぶ。この巣場、